処にしていました。柔らかいバッティングしますよ、はい、3打数1安打2打点という大谷です。振り抜きました、風はフォローです。入りました、大谷の先制ホームラン、今大会第2号。ご覧いただきます、変化球ですね、うまかですね、はい、そしてパワーがですね、素晴らしいバッティングですね。ライト藤浪、大谷、あこれ大きく抜けましたのバッテリー。第2打席はフォア、とりあえずノーランナーで大谷を迎えることができました。当たりが速い、サード笠松返しています。追い込んでいます、上がってしまいました、変わったメガです。ワンアウト、大谷が左バッターボックスに入ります。初球を打ち上げていった、レフトラインよりファールです。変化球ですけども、高めに浮いた、高く打ち上げました、センターです。三塁ランナー森、タッチアップでホームに帰ってくる、先制点のホーム、あー大体分かってると思いますからね、やめてますよ日本のバッターは。まっすぐ弾き返した、ショートライナー、一塁ランナー田村飛び出してしまいましたあまりにも強いですからね、いいバッティングしましたね、ショートも反応よくつかみました、役割を果たしていくのか、そうですね、このそういう意味ではヒントが見つかってくると思うんですね。セカンド、お、レフト前、詰まった打球がレフトの前に落ちました。二塁ランナーは三塁回ってホームに帰ってくる、大谷にもタイムリーヒットが、打撃でも高校通算56本のホームランを誇ります。初球から打っていきました、打ち上げた打球、ここはレフトの守備範囲、これというのは大谷にとってどうなんですか。一塁ランナー田村スタートを切っていたでしょうか、レフトの前に打球が落ちます、そして田村は三塁を陥れました。うまくね、アウトサイドもああやってヒットにしますね、はい、これ改めて見ますとかなり遠いボールですよ、完全なボール球です。追加点なるか、捉えた、ライトへ、ライナー性の素晴らしい打球が落ちました。一塁ランナーの田村は三塁に向かう、アウトコースからやや真ん中に寄ってきたボール、バッターボックス今日も2本のヒットを放っています。鋭い打球、一、二塁間破っていきました、二塁ランナー、さあ日本の攻撃がうまく回り始めました。いい流れが確実に生まれています。こうなると松本さんというのは頼もしい存在ですね、ここまでね、その通りですね、います。低めへの変化球、ハーフスイング、バットはお、スイングです、ここは1球見ていってランナー三塁一塁、変化球外、うまく合わせました、レフト前ヒット、日本の4番大谷のタイムリーで日本先制。大したバッターですね、これ、はい、ジャストミート心がけてる、うん、ええ、本来4番あたりだったらね、こうフルスイングしますよ、はい、
ものすごく器用に見えますよね、はい、追い込まれてねああやって対応できるというねこの打撃センス非凡なものがありますね。はい、1勝1敗で日本は今日このその通りですね、はい、を背負うような、ねうんうね、大スターになるような要素十分ですね。左中間へレフトが追いかけて追いつきました。さあ2アウト満塁、なおもチャンスは続きます。4番の大谷さあ外ギリギリ行きますとねリーチが長い分難しいでしょうけどね、はい、ですね振っていきもうジャスト見てていいですよ。思い切り振っていきます。出しで1点を取りました。ちょっと差し込まれたかレフト、ね、満塁のチャンス大谷に1本は出ませんでした。3人のピッチャーが投げました。速い打球一塁間あっという間に打球が外野へ転がっていきます。一塁ランナー田村二塁を蹴って三塁へ。これも隙をついた走塁今大会見せています。一塁間破っていきました。ということは大事なことですよね、まあ、逆にワンボールツーストライク大谷追い込まれました。変化球ここは見送ったバットが出なかった。4番の大谷を迎えます。初球を打っていった。ちょっと打球に力はありません。その初球ストレートバットの先っぽ三塁ランナー森が突っ込む。一塁へ二塁攻めたいですよね。そうですね。から次が2球目大谷の当たり1、2塁間破るかどうかというところセカンドが回り込んでこの大谷君そうですね、今大会ここまで3試合でヒット打っています。んここもタイミング外されたセカンドゴロ2塁へ送る2塁フォースアウト1塁バーマに今日はまだヒットがありません。内野ゴロ今日は大谷に当たりが出ませんから始まる日本の2回ご覧のように50本を超えるホームラン、ね、なんかうちにねあの1点第2ラウンドに向けても大谷に1本が欲しい。見ましたもう外野へ、ね、狙ってもいいですね、はい、うん、加えてるようですね。あ今のボールですね。さあピッチャー返し抜けていくか抜けていきました。大谷のタイムリーヒットだったんでしょうけれども、はい、ちょっとねまだタイミングがね合わなかったですね。かなりバットの先のようにも見えましたが、はい、見ましてやっぱりね切り替えてきますからね、はい、これはいい当たりセンターが下がる下がる下がって越えていきました。4番大谷に長打が生まれました。ツーアウトランナーなしから3番田村4番大谷で1点大谷は3塁まで行きました、まあ、1本目は少しこう当たりは良くなかっただけに、はい、まあしかし飛ばす力はね持ってますよ、さすがの長打力ですね。試合では初めて長打を放ちました。2者連続のフォアボールで50本以上のホームランを放っています。大谷打った、うん、センターライナーじゃあのね本当にねボールのね威力はないんですけれどね、はい、重さっていうんですかね、はい、4番大谷もなかなかヒットが打てていません。バットが折れます。折れましたね。しかしレフトの前に落ちます、はい、いやバット折られましたが、はい、ちょっとね先でしたからね、はい、まあしかしねよくね
落ちましたよ。叩きつけてピッチャーゴロ、一塁はアウトになりました。3アウト。低め、低めのボールは見送りました。あのボール叩いた。変化球捉えた、ショートの正面ライナー。初球打ち、変化球ファーストゴロ、俊足の大谷。